どうもーちでーす。今日はですね、つむつむ10月のピックアップガチャやっていきたいと思います。で、今回入っているキャラクターはこちらですね。はい、ジャック、ゼロ、サリー、ポネポネプルート、カボチャミッキー、カボチャミニー、ホーハットミッキー、キャットハットミニー、カボチャチップ、お化けデール、ジョーカー、グーフィーということで、僕ですね、この中で、このキャットハットミニ持ってないんですよ。僕はこのキャットハットミニ、いつ出るのかなと思ってずっと待ってたんですけど、今回のピックアップガチャで入ってたので、よかったです。で、その他ですね、まあ前回もお話ししていた大人の事情で出なくなっていたジャックとかも出るようになってますね。あとゼロも出るみたいですね。ただ今回はサンタジャックがいないので、どうなのかな？これはセレクト積むか何かで出てくるのかな？ちょっとわからないですけど、今回はこのキャラクターたちでした。で、次に僕が楽しみにしているのがこちらですね。今日のラストショーはスキルチケットいただきたいと思います。で、今回ですね、まあ、45万コイン分必要なんですけれども、ちょっと貯めるのに時間がかかってて、41万コインくらいかな？行った時に、プラスでですね、10何万コインか、入りまして、なんか56万コインまで一気に跳ね上がりました。助かりました。はい。というわけで、早速ピックアップガチャの方を引いていきたいと思います。はい。今回もですね、びっしり入ってますね、こちら。フォーハットミニは1体だけなんですね。はい。じゃあやっていきましょう。45万コインって高いよね。なかなかね、これね、前回のいきなりフォーハットミッキーですね。前回リベンジガチャ30万使った後で、まあ結構早い段階で出てくるんじゃないのかなと予測はしてたので、まあある程度ですね、狙って貯めてはいたんですけど、案の定ですね、すぐに来たので、ちょっとですね、間に合わなくて貯めるのが大変でした。お、サリースキルアップですね。はい、どんどん引いていきます。今日は何だろう、目玉はやっぱり、おお、出た出た。これが今回初めてキャットハットミニですね。僕持ってなかったやつ出ました。はい。あれ、今なんか一つプレミアムチケットがある。なんかマックスのやついたかな。なんかいたんだろうね。どれだろう、ちょっと確認できてない。ああ、かぼちゃ日記。はい、じゃあ次は何でしょう。ああ、かぼちゃミニ連続で出てきた。お、スキルマックスになった。あ、スキル3までしかないんだ。なるほど。お、入れ替え。ああ、そっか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 、2枚になった。プレミアムチケットが2枚になりました。これあと1枚なんだろう、どのキャラクターだろう。ジョーカーグーフィーがスキルマックスでした。だからだ、これでチケットが一つあるんだね。なるほど。はい、じゃあ引き続き引いていきましょう。だからチケット2枚なのか。なんかでもね、プレミアムチケットって、なんか出づらいよね。なんか結構残ってるイメージがある。お、かぼちゃチップもスキルアップですね。はい、どんどん引いていきましょう。次は何でしょう。あー。お化けデール。お、お化けデールもスキルアップ。はい、どんどんいきます。次は？このキャラゼロもね、ずっと出てなかったからね。今回出てくるとやっとちょっとずつまたレベルが上がり始めた。スキルチケットでしかできないかなと思ってたんだけど。ラッキーですね、これは。さあ、次は何でしょう？あー、ここに来てプレミアムチケット1枚ですね。多分ね、これね、ジャックね、出づらいと思う。予想だと今まで出てなかったでしょう。だから結構これ最後の方なんじゃないのかなっていう気がするんですよね。でも残ってるからね、これ。あ、出てきた。言ってた矢先に出てきた。この辺は運か。はい、じゃあ次行きます。さあ、次は何でしょう。おお、かぼちゃチップ。いや、でもね、再登場してくれてよかったですよね。まあ、新しく始めた方なんかは、ずっと取れなかったと思うんですよ。ジャックはね。
だから今回良かったですよね、こうやって出てくれて。ただね、45万貯めるのが大変ですけどね。はいはい、カボチャミッキーのスキルアップですね。おお、これもスキルマックスになった。そっか、スキル3までしかないんだ、あのキャラクターは。なるほど。お、最後はコネコネプルートとチケットだけですね。チケットが先に出た。はい、じゃあ最後ですね。いつもなんか寂しいんだよな、最後だけクレンってコネコネプルート、はい、出ました。はい、で最後スキルチケット1枚ですね。これはまだ使わないで貯めておきたいと思います。はい、というわけでですね、今回こちらですね、ニューキャットハットミニ出すことができましたよかった。だいぶでもこれで手前から埋まってきたんじゃないかな。そうだね、だいぶ埋まってきたね。なんかね、最近コイン稼ぎが大変すぎてね、レベル上限解放してあげないといけないんですけどね。まあでもだいぶ来ました。もったいなかった、この間のあのこれね、蒸気船ミニと、あとこっちか、このね、ソラは持ってるけどリクが持ってないんだよね。あとこれか、パイレーツオブカリビアンシリーズのキャラクターなんですけど、ここが出てないんですよね。まあ、この辺はちょっとなかなか大変なのかな。一応残り3体にはなりました。はい、というわけでですね、今回はピックアップガチャを完売させることができました。次は何だろう、セレクトかな。まあ、イベントももうすぐ始まると思うので、コイン貯めながらやっていきたいと思います。この動画が面白いと思った方は高評価、チャンネル登録ぜひお願いします。あとちーチャンネルでは Facebook、Twitter もやってます。いいね、フォローお願いします。じゃあ今日はここまで、ちーでした。いやー、久しぶりになんか新しく1体埋まった。